海を見ると、いつも心が震えた。波が高くなるたびに胸が締め付けられ、遠くに出たくなかった。しかしその船は、夫が船長だった時に、私が一緒に乗った船だった。その時、私は海の上で感じた安定感と、ときめきを覚えている。夫が慎重に船を操っていた姿、その手の感触や声までも鮮明だった。夫が去った今、私は再び、その船に乗らなければならなかった。最初は恐れていたが、少しずつ学び、少しずつ挑戦し、私は最終的に船長になった。その日、私は気づいた。恐れの裏には勇気と愛が隠れていることを。